皆さん、こんにちは。グツでございます。王さん本の実況プレイをします。続きですね。では、行ってみましょう。レッツラゴー。ってなわけで、前回ね、ゼルダン伝説みたいなイベントを、入ったわけなんですが、今回この洞窟ですね。この洞窟に行くんですが、ちょっとね、事前にちょっと調べました。ほんで、ほんまは先に、違う島で情報を聞かないとダメなんですが、そこで蜂蜜を取ってこいって言われるらしいんですよ。で、でも、結局ここに来なあかんので、探索します。蜂蜜があるらしいんですよ、ここに。面白いな。どうやって行くんやろ？え？もう行かれんのじゃん。どっから行くんだ？あ、また。くそ、ほんま。ちょっと待て。どこや？あれか。これやな。これどうやって変えるんや？弓か。あ、爆弾あんな。よし、ああ、生きた、爆弾でいいんかな？弓に変えとくか。最近ね、最近ちゃうわ。今年になってからね、僕の読んでる漫画がね、2冊ともね、終わってしまったんですよ。一つ目はね、皆さんの知ってる通り、ハイスコアガールが、3月に10巻出て、終了したのと、もう一つは、1月に、アマーマーとイナズマっていう、ホームドラマ的なやつの漫画が終わってしまったんですよ。皆さんどんな漫画読んでらっしゃるんですかね？僕はね、最近見てるやつは、ワンパンマンっていうやつですね。一撃でやっつけるヒーロー。あ、レベル上がった。同士になった。20%。おぉ。お、スイッチある。これ、あれじゃん。乗っけなあかんだぜ。あ、おろせれるんか。あ、くそ、どこや。ちょっと待って。コウモリ。あいつ。無理なか。あ、リセットか。あいた。で、今見てる、もう一つが、あれなんですよ。今、お気に入りの漫画が、オタクに恋は難しい漫画なんです。あれが面白いんですよ。どうやった？え？あ、じゃあ、いけるか。オタクに声難しいはね、来年にね、実写映画になるらしくて、ものすごく楽しみにしてるんですが、でね、その話で、嫁がね、実写映画になるときにまだキャストが映ってなくて、で、主人公を山崎賢人さん言ったんですよ。で、僕がね、そんなことないわ。女オタクやくし、そんなんできるわけないっていう話をしたんですよ。ほんで、その2ヶ月後に、本見たら、主役は山崎賢人でしたっていうのがあって、もう大爆笑でした。嫁がね、すごい勝ち誇った顔してたんですよ。いや、あの時びっくりしました。まさかね、とか思いながら。これどうやっていくんやろ？え、これどうやっていくの？あれ使わなあかんのか。でもこれはこっから行けるやんね。え？あれなんか木、あ、でもあれ箸上か、落とさなあかんのか。え、どうやって落とす？
あ、そういうこと。あれ、フェイクか、下は。下フェイク？行かれへんのか。フェイクか。お、なんかおる。え、あれ何？蜂蜜？あれ、木工用ボンドじゃない？なんか木工用ボンドっぽいねんけど。これシェットやね、多分。シェットやな。あれを、え、あれを行き道作れってことか。一回下降りるか。どうやって行くんだ。あ、これでもこっち行けるけどな。ここやろ。え、無理な。引っ張れる？あ、引ける。あ、いいかい。はまってもうた。ここに入れなあかんのじゃない。一回はまったらあかんのか。これ、Z やな。これは、ヘイクな。これはこのままでいいんか。行かれへんもんね。あ、もしかして、これ、まだ行ける？あ、行けんな。ここやね、多分。持てるか。これでいいんや。あ、でももう一個足らんな。いけるか。あれ、多分上のやつを、さっき下ろした下のところに多分置くんやと思うんやけど、ここやんな、多分。この位置か。で、これやろ、多分。あぶね、怖いわ。お、いけた？ありがとうで。滑って、ずっとここにおったんかな？海でエンブレム探してるんかいって。ギルホーク、あ、ギルホーク族？お金が大好きだって。ハチズビン。買わなかんの次。お、木工用ボンド。小学生の時ってこんなんやんね。木工用ボンド。え、これ運べと。ちょ、動きめっちゃ遅い。え、これ行為できんやんね。え、ここはいける。あ。え？ちょっと待って。ああ、危ねえ。お、いけるこれ。え、これどっか、うわ、あれ、敵おるやんけ。とりあえず置いとくか。よし、あ、ハート。ああ、虫。この虫かわいいねんな。リボーンに出てくる、あれやな。マグナムシみたいな。これ運んで、蜂蜜運んで、で、あれやね、船で、あのね、船でギルホークのところに行かないとダメなんですよ。よし、このまま行っちゃおうか。持ってるやね、ちゃんと。お、なんか言ってる。はい、見つけてくれて分かってるわ、とか。ギルホークどこ？どれや。まだ行ってないんかな。まだ行ってないんか。あ、これや。よし、ギルホークまで行きまーす。これが気持ちいいな。そうそう、夏いうか暑い時期にやりたいゲームってね、
皆さんありますかね。あのね、急にやりたくなるやつ言ったらね、やっぱりあれやね、マリオサンシャイン。あれが気持ちいいんやね。うわ、危ない。アイスクライマーとか。この間なんか思いついてんけどな。いっぱいおる、いっぱいおる。ちょっと待って。あ、これ危ない。いっぱいある。ちょっと待って。全部狙いたい。あ、ちょっと待って。あ、いけた。あ、あれやね。風のタクトやりたいな。出えへんかな、スイッチ版の。Wii U で出たから出えへんかな。なんか持ったままやな。人間とダーコースか。海汚したんかい。Even though Gilfolk's Drop is the gate to the depths, no one has laid eyes on their underwater kingdom. ああ。あ、間違えた。投げてもらった。え、これこのまま行っていいの？え、これこのまま行けんのか？え、これじゃないんじゃない？ギルホークに行かんでも。ん？違うやんけ。え、ギル？え、これでも行かなあかんやな。どっから行くんだ？あれか。これ弓やな。ちょっと待って。ここ。OK。ちょっと待って待って待って、痛い手で。待って、ちゅう。ちょっと狙ってくんな。で、行かれんのじゃん。行かれへんな。ちょっとちょっとちょっと。あた！うふうじゃね。お前！あた！やばい、死ぬよ、死ぬ。ちょっとちょっと、待って待って待って、来い来い来い。どこに運ぶね、これ。え、ここじゃなかったっけ？お。これか？え、これちゃうとこ運ばなあかんかったかな？どこだ？うお、また俺、痛い！やばい、死ぬ。ちょっと待って。ちょっと一回調べます。スタートボタン。調べたんですが、ここで追ってるんですけど、ちょっと待てよ。これ敵おるよな。入ってこい、早く。よし。ちょっとハートが欲しい。よし、OK。ああ。ちょっと待てよ。ちょっとずつ運んだ方がいいよな。この場所で、なんか門番に、蜂蜜置いたら、蜂蜜そうじゃん。蜂蜜渡したら、なんか、渡らせてくれるらしいんです。あいつ、あ、すぐ引っ込むな。オッケー。こっちで追ってんのか。え、なんか夜になった？夜になった？もう出んのか？場所が分からへんねんけど。これでもここ降りれんじゃねえ。ああ、水や。あかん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 。この蜂蜜をなくすとね、あれなんですよ。いちいち、町まで持って、うわ、行き止まりやった。町まで戻ってね、100円で買い戻さないとダメなんですよね。で、お金もったいないから、海に落とさんかったら大丈夫です。ちょっとどこや？探すか。
ても木工用ボンドにしか見えんねんけどな。本番側から、あそこになんかあんな、これ下ろしたら、ちょっと待って、こんな遠くな場所にないと思うねんけどな。ここしかなかった。なんで逆向いた、逆向いた。よし、オッケー。ハート。どこだ。門番がどこだ。でもこれ行けねえんだな。こっちか。こっちは。すっげえキラキラしてんだけど、あ、宝箱。あ、ちょっと待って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 。ちょっと待って。ちょっと待って、ハートがやばい。お、何？鍵か。何これ？ああ。6コインか。いらねえな。いちいちくるくる回るなっちゅうね。あ、ちょっと待って。これ、草買っとこう。ゼルダの基本やね。草を買って、火薬アイテムを探す。あ、ちゃちゃ、投げた、危ねえ。こっちやな、やっぱあそこで落ちんのか。あれなんだ、あれかと、マック。もうここで落ちるかな、ここ下まで降りとかあったな。急に見えんようなねんな、これ。こっちかな。ここなんか降りるとこあったよね。これちょっと待って。ロブ。新しい島。でもこれ行かれへんやん。ちょっと待って。まずい。一回降りてもうたな。ちょっと待って。まずいぞ。降りたあかんかったか。あ、行き直しか。めんどくさい。ちょっと待って、どこだ。あー、くそ、戻ってきた。遠いなぁ。蜂蜜。熊のプーさんか？蜂蜜食べたいなぁ、やろ。こっちか。ちょっと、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 あ、危ねえ。お前。あ、危ねえ。あ、ちゃう。これ、まず取れるかな、あの道。あ、船取れた。敵が復活してる。ここにもあるんじゃねえ。もうもう言ってるやん。あれ投げろ、あれ投げろ。くそ、隠れてやがる。おっしゃ、オッケー。なんか出せ、旗出せ。くそ。ダニエル、ちょ、ちょっと待って。それじゃね。なんか押してもた。これでもどこまで運んだらいい？あ、わかった。ちょっと待って。殺して。ここにさ、あれがあんね。ちょっと待って、これこれ。ここにスイッチが。これを、これで、これ。ほら、え、
何が起きたんや。もう一個ある？じゃあ見えんようになってもだ。ちょっと待って。これもう一個あるよね、絶対向こう側に。ちょっと、分かれへんやんけ、お前。見てみよう。え？これいけるかな？あ、でも開いたからいけるんか。なくすなよ、なくすなよ。オッケーオッケーオッケー。あ、入った。え、ここどこまでもって、これちょっと待って、これいける？え、これいけるよね？ちょっと待って。吹かないやな。これ、ここか。行き止まりやんちゃん。バカ野郎。こっちか。あ、おった。こいつか、門番。ありがとう。お、やった。本当はこっち先に行って、花、蜂蜜の場所とか聞くのが正解なんけど、まあどっちでもいいか。禁止されてんのか。モーションのせいで。お、やったね。これここやろ。最近さ、結構体の調子とか、もう喉の調子がすごい悪くてさ、何やの実況したらすぐにガラガラなるというか。ちょっと待って、これ向こうはなんか器、これ泳がれへんやろ。あかんな。こっちか。お、あ、またね、雑談枠で話すと思うんですが、ちょっと休みをね、入れようと思うんです。あ、じゃあ戻ってきたか。一週間の、水木金のどれかに、とりあえず休みを入れようと思うんです。どこ行くんや、これ。どれかはまだ決まってないんで、あ、間違った。まあ、動画が出てなかったら、休みやと思ってください。とはいうものの、ちょっと、個人的に、まあ、体休めんのと、ちょっと、やりたいゲームもあるんで、個人的にね、まあ、モンハンがやりたくなったっていう、っていう理由が、まあ、モンハンというよりね、ちょっと、動画にではできないゲームをちょっとやりたくなったから、それを、やられ。まあ出す、まあ出せるだけ出すか、ストックを使うか、にします。最近ね、仮ゲーが無料にやりたいんですよ。結構いろんな仮ゲーやってまして、昔に。ちょっとね、それをちょっと振り返ってやりたいかな、思って。あんのかいな。こっちにもある？あ、こっちでも行かれんのか。こっちかな。お、鍵穴。サンゴのサーベルやと。ええー。みんな知らねえわ。これでも持ってないもんな、鍵。ここが開くんやね、多分。先に向こうやな。なんであれ動いてんの？虫が動いてんのか。これ、あれか。あれはどうやって行くんだ？こっちから行った。違うやん。あれでも欲しいよな。取られへんのかな。高さが足らんもんな。あ、いける？無理したらいける。いや、行かれへんな。あ、どうやって行くの？
ここに宝箱とあるとあるな。これが欲しいな。どうやって行くんだ。現時点で行かれへんのか。いや、ちょっと待ってよ。とりあえず行こう。正規ルートからでも行けんじゃねえ。正規ルートどこだ？こっちか。見られ。ん？これ登られんの？私の話聞いてくれ。おい、なんかイベント始まった。After the catastrophe, our beloved King Angler passed away, as he was one of the world. His thoughts got polluted with his heart's desire. Then, a man in a dark cloak appeared. その時ちゃった。男は、わからん。クイーン王女に差し出した。何を差し出した？王女がそれを父親に告げたとき、恐ろしい呪いが解き放たれた。ちょっと噛んだな。凍りつくような風が宮殿中を吹き抜け、時が止まった。クイーン王女と王宮が宮殿はそれから千年凍ったままだ。あの時わしはまだ100歳の、100歳バカじゃねえ。え、ちょっと待って、あの時100歳、今何歳よ。氷のせいで宮殿に入ることはできん。じゃあお前は何年もそこにおったんかい。最後の望みは火の、噛んだ。いや、要するに、俺が行けと。お前ずっと裸のままなんかな。お、やった。でもあれなんか欲しいんですけどね。あのアイテムが。どうやって行くんだろう。関係あんでたな。あれどうやって行くの。まだ行かれへんのかな。ちょっと気になんねんな。ちゃちゃちゃこれ。いいって、はい、泳げ。泳いでいいからさ。俺にこれをください。ちょっと待って、ちょっと探索しますね。あ、じゃあ、お、早く泳いで。これどう見てもどっか行けるよね。どっかから行かなくのか。なんか戻ってくるもんな。持ってくるよね。行かれへんのか。取られへんのかな。めっちゃ気になるやん。どっかから来るんか。まあいいや。後で取りに行く。とりあえず、鍵開けるか。どこやった？こっちか。早く泳がれんのか、これ。こっちなんだ。これは何もない。何もないんか。よし。お、弓あった。じゃあね、回復が欲しいんやけど。よし、開けるよ。おい。開けといてくれよな。あいつもって。これ上行けんのか。どういう構造？上上がろう。よし。お。やった、ハート。ちょっと俺、赤い草全開いく。こっちに行けんじゃねえ。見えんな。待て。こっ
ちで追ってんのか。え、これ下泳いで行かなあかんのか。いや、こっち行けるな。おい、これちょっと待って、見えんって。どうすんだこれ、泳いで行ける。どこだ、こっちに行けるよ。あ、じゃああかんのか。ブーンって、やっせーやな。これちょっと待って、行けるとこ探すのか。ここ行けるか。あー、危ねー。あね、スタミナがね、おいでる間なくなると、まあ死ぬいうか戻されてしまうんです。だから泳げる範囲って結構決まってるんですよ。こっちで追ってんのか。全然見えん、景色が。これでもこっちっぽいな。こっち先行きたいな。ないか。あ、でもなんか、こっちもそれっぽい。いや、そうでもないな。これからへんもんなんです。こっちやな。まあいいや、とりあえず行こう。こっちか。晴れてる。あ、あ、なんかある。持てよ、持てよ、持てよ。あれが気になる。お、待って、これ何？ドラゴン。ドラゴンの話できた。これあれやろ、ここ行けるやろ。お、あ、時間、時間、時間。で、俺は見えてるよ。ここ、ここら辺やね。ほら。見えてた。見落としそうやねんな、あれ。ここにあったんすよ、この、ここに。間違った、違う、違う、ごめんなさい。ここに、これがね、あったんすよ。見えてたんす。ええ。お、新しいとこできた。あ、レッドさん。くれ、俺に早くれ。買って。あ、そうそう。ゼルダの伝説、見よう見る島のね、フルリメイク版が、任天堂スイッチで、もう次なんかな？ 9 月ぐらいに発売なんですよね。お、着いた。すげえ楽しみなんですけれども、あんなとこにもあるやん。ちょっと待って、あれ行きたいな。ね、それ以前にね、まあ、でも、ゼルダの伝説に見える島は、結構ね、壊れるんじゃね。結構ね、やってるんですよ。あ、リメイクじゃなくて。デラックスの方も。だからね、なんやろ、ストーリー的に覚えちゃってるから、それと同じ日に発表、あ、同じ日じゃないわ。この間発表あった、あれなんですよ。聖剣伝説3のフルリメイクが、発売するんですよね。すっげえ楽しみなんですよ。すげえ戦闘シーンとは変わってて。主人公たちもめっちゃ喋るようになったし、もうなんか、二等身じゃなくて、もう、ずっと、等身大で、でかい風で、普通ね、ファイナルファンタジー、今のファイナルファンタジーっぽく、結構動く、ような感じの仕上がりでね。それが来年かな？来年3月かな？で、そっちの方がちょっと楽しみなんですね。で、聖剣伝説3は一回ね、クリアしたことあるんですけど、そんなにやったことなくて、で、まあ、楽しみしてるんですが、それの発売の前に、ちょっとね、僕、聖剣コレクションをここにダウンロードしてますんで、それの3を、やっちゃおうかなっていう企画をちょっと考えてるんです。まあ、後の方になるんですが。で、ちょっともう時間がちょっとないんで、今これ洞窟いたんで、今回ここまでで、次回ここの道具探検します。まあ、この辺で、次またお会いしましょう。見てくれてありがとうございました。グッズでした。グッバイ。